一番いい手順はまず外して最初に自作の細毛落とし棒を使ってそれでぐるーっとこう一周ですねこう回しながら固まった油汚れを丁寧に取っていくと、これ絶対やった方がいいんですよ。皆さん大掃除は始められていますでしょうか？我が家では今年やろうと思っていたところはほぼほぼ終わりました。特に今年はキッチンの大掃除を丁寧にしっかりやろうと思っていたんですけれども、そのキッチンの大掃除も全て終わりました。ということで今回はまだキッチンの大掃除をされていない皆様に少しでもお役に立てばと思いまして、今年私がやったキッチンの大掃除を振り返りながらポイントをですねそれぞれ場所ごとにお伝えしていこうかなと思います。レンジフードの中でも一番の難関と言ってもいいと思いますけれども、シロッコファンですね。シロッコファンについては我が家のパナソニック製のものはですねアルミ製なんですよ。フィルターは塗装されていましたけれども完全なアルミということで、アルカリ洗剤の選択はもうないですよね。なので中性洗剤を使うしかないと。でもシロッコファンは非常に洗いにくいし頑固な汚れがつくと。洗いにくい理由はご存知の方もたくさんいると思いますけれども、あの形状ですよね。あのひだがですねぐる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 あってまともに洗うと届かないんですよね。ブラシが絶妙な角度で洗いにくくなってるんですよ。それと油汚れがフィルターだったらベトっとした柔らかい油汚れつきますけれども、シロッコファンの場合はその油汚れ固まった状態になってるんですよね。去年ですねコーティング剤を塗ったんですよ、シロッコファン専用の。なので掃除が楽になるのかなと思って、そのコーティング剤にはお湯で洗うだけで油汚れが落ちますよというふうに書いていたので、普段の掃除方法とは違ってですねお湯にちょっとつけてすぐにブラシで洗い始めたんですけれども、歯ブラシでですね、全然楽じゃなかったです。何も変わりませんでした。一番いい手順はまず外して最初に自作の細毛落とし棒を使ってそれでぐるーっとこう一周ですねこう回しながら固まった油汚れを丁寧に取っていくと、これ絶対やった方がいいんですよ。この細毛落とし棒どうやって作るかというと、割り箸にペットボトルのですね一部分をこう使ってこう輪っかのような状態にしてこういう風にくくりつけると、でセロハンテープで巻くと、でこれを何本か作ってですねこう細毛落としていくというやり方ですね。ペットボトルを使う場合は炭酸水のようなこうスルッとしたものを使うと工作しやすいですね。でそれでこうしっかり取って、でその後に厚めのお湯、これも60度ぐらいですね。60度ぐらいっていうのは温水器の設定を60度って意味ですね。でバケツにちょっと大きめのバケツだったら入りますから、で浸かるぐらい入れて、で食器用洗剤を多めに入れると、中性洗剤ですね、結構多めに入れた方がいいですね。で混ぜて、それで蓋をして、蓋がなければ段ボールでも何でもいいですね。それで1時間ぐらい放置してから、あとは L 字に加工した歯ブラシで洗っていくと。結構大変ですけれどもね、その時も同じく洗浄液に沈めた状態で洗っていくと作業性がいいですね。である程度洗ったらシンクの方に持っていって、今回はスポンジ洗いをしました。ただ油汚れが結構そこそこついている状態ではスポンジ洗いはうまくいかないかもしれません。だからその工程がいいのかなというふうに思ったりもしております。ということで今回はこれで終わります。どうもありがとうございました。